本日はカナダのサマーキャンプに参加するけど、その間の SIM カード、携帯電話はどうしたらいいんだろうという疑問に答えていきます。カナダのサマーキャンプには両滞在型とホームステイ滞在型がございますが、両滞在型のサマーキャンプに参加する場合は基本的に SIM、携帯の契約は必要ないかなと思います。というのも空港に Wi-Fi がございますし、空港で学校のスタッフがピックアップしてくれ、学校、サマーキャンプの開催地まで送ってくださいます。そして学校にも寮にも基本的に Wi-Fi がございますので、その Wi-Fi を使ってご家族や周りの方と連絡を取ることが可能です。帰りも寮から空港まで学校のスタッフが送ってくれるので Wi-Fi がなくても大丈夫かなと思います。ただホームステイ滞在型のサマーキャンプに参加される方は少し注意です。ホームステイ先と学校には基本的に Wi-Fi がございますが、通学の間 Wi-Fi が途絶えてしまいます。ですので通学の間に何かあった場合、周りに連絡が取れないとなると少し怖いかなと思いますので、 SIM の契約をあらかじめされておくことをお勧めします。そこでトロント留学センターでは SIM カードのプロモーションを行っております。弊社からの紹介で SIM 代金が無料になるプロモーションを行っております。詳細はぜひ弊社の公式 LINE よりお問い合わせください。もちろん合わせてサマーキャンプに関するご質問や無料カウンセリング、お見積もりも承っております。では公式 LINE の方でお会いしましょう。お待ちしてます。留学ならトロント留学センター。